ともえるなすだの50音テーマトークコーナーぬぬぬね、うん、ないないでしょうね。ないので、はい、ちょっと今回ひどいですクオリティがいや、これ申し訳ない。ぬはねないやろうなと思いながら、おもんないね、うん、なんかワードがあんまり なのでちょっともう無理やりというか、もうちょっとクオリティあんまり期待できないですけど、うん、まあそこをいかにともえるが面白おかしくするかっていう、なんでそういうところでハードル上げるの回なので、1,2,3,4,5,6個用意しました。6個、はい、じゃあ3個目、はい、このデスクワークをすると肩が凝るわい。になってしまう。一人で喋るのが苦手すぎて無言になってしまうんですが、私はどうしたらいいですか。はい、できました、はい、ああなるほど、あるめっちゃある、うんうん、それのなんか統計を取って大体こういう時そう思っちゃう。MC 考えてこへん人ね。うんうん、うん、あ、グダグダする時。そう、グダグダする時、うん、なんか MC 考えてないんですって、これ毒入っちゃっていいのかな。MC 考えてないですって言う人もいるよね。言う人おるし、うん、まあ言う人が一番あれやなと思うけど、まあ言う必要ない、うん、もう聞いたら分かるし、ね、そうそうそう、あれなんで言うんやろね。あれなんやろ、保身じゃない。保険をかけたのね。そうそう、自分にね。滑ったとしても許してよっていう。うん、そう、いや別に考えてきてないことは、うん、いいとは思うんですよ。うんうんうん、まあそれなりのステージにしかならと思うので。なのだが、うん、なぜそれを言うた。だね、間を埋めたかったんかなっていつも、うん、多分もう考えずに思ったことそのままもう出てるだけ、うん、これがあれです、あの演者さんに対してのあれですね、ぬるっとしとるなって感じるとき、うん、ほか、曲にハマらん照明がしかできひん。はあはあ、具体的にもうちょっと教えて。まあ曲が悪いわけじゃない、うん、ただこっちの気持ちが乗らん時とか、うん、あと何やろ、歌ってる方の気持ちが乗ってない感じが伝わってくる時とかはぬるっとしちゃいますよね。自分がね、自分がね、ああなるほどなるほどって思うな、うん、他は何やろうな、何や、俺はやっぱ時間かな。あ、時間もあるね、確かに。ダラダラしとる、なんかこう、うちも結構ルーズやん、うん、あの時間に関して、うんうん、これはちょっとコロナ後には変えていきますけど、はいはい、主催とかの生誕とかの鳥の演者の自由さ、自由さと言ったらよく聞こえるな、ルーズさ、やっぱケツがないことがぬるっとした雰囲気を生んじゃうんかなみたいな。ありますよね、なんか気にせんでいいんやって思ってるんやろうな、そうやね、みたいな。いくらでも使えちゃうな。そこら辺もちょっとこうテキパキ行きたいです、ね、そうですね。あとはあのなんや、準備段階とかね、リハーサルとかはね、うん、あの割とぬるっとしがちですよね。ああ確かに、なので細かいところ抜け落ちるから俺らも本番でそうそう、バタバタする、バタバタすること多いよね、うん、あの辺もちょっと変えていきましょう、うん、ぬるっとしないようにするための準備は結構こっちもやっていかんと思う、うんうん、ね、対応はできんことはないんやろうけど、そうやね、できちゃうから問題ない、うん、
ことはないからできてるとは限らんけどね。なんかあの結果往来ね。そう、結果往来じゃ何もいいもんは生まれないわけです。40点や。40点や。変えていきましょう。平均以下、はい。次行きましょうか。と、2番。いきなりどこ入っちゃった。はい。最近サイコパスというアニメを見始めましたっていう報告だけしときますね。友達にめちゃめちゃ勧められました。はい、行きます、はい、こちらです。は2回読んだけど意味わからなかった。はい、じゃあ行きますね。え、ちょっと待って、準備 OK ですか。ちょっと待って、どういう時それ。それもう良いように。え、分からん、シチュエーションをお任せします。分からんよ、なんでこんなん引いた。よろしいですか、本番。ちょっと待って、鬼畜か。自分で引いたから。いや、引いたからといって心の準備ができているとは限らんだろうが。心の準備なんて常日頃からしておくもんやから。ぬごめんなさい、ちょっと今カメラ回ってなかった。回っとんね、ずっと回っとんね。もう一回いきますね。いやいや、3、2、1。ヌーヌーって何。な、ヌーっていつ言う。分からん。な、ほんまになかったんやな。例えば、ちょっと戦略がうまくいってない時とか。ヌー言わんくない。あれ。じゃあ言ってみてください。じゃあ俺は言わへん。はい、3、2、1。うな。次行こうか。答え言っといてください。なんで俺もやらなあかんねん。痛み分けやめ、痛み分け。傷つけようとして傷ついた。じゃあ4番で。答えは「ヌー」と言ってって各国尻尾振る。わかるかい。ヌーって、ま、アニメとか漫画ではよくさ見るけど、書かれてる日常にはあんま使わんよね。何これ。なかってんな。なさすぎるやろ。ちょっとペンの用意お願いします。え、はい、ペンだけでいい？うん。あ、紙もいい。紙もいい。紙、はい。あ、はい。これはちょっと準備中は、切るんでね。え、おしゃべっといてくれってもいいですよ。はい、こちらでお願いします。最近僕話すことなんかあるかな。絵心がないんだけど。最近の広告事故な。なんかある？いや、やっぱすごい人がいっぱいいるなって思いますね。僕も精一杯やってるけど、できないことがたくさんあって、それらを全部やってもうた上にさらにいろんなことを成し遂げてしまう人たちがいて、何かこうできないことはあるけど一点突破してる人たちっていうのは割とやっぱ目立つし、瞬間的な爆発力というか瞬発力あるから目立つんですけど、なんか僕あんまりそこは憧れないタイプなんですよね、そういう人たちに対しては。ただやるべきをしっかりやり、なおかつやりたいなと思えることたちも当たり前に。ラスカルみたいになった。これ実際ラジオ聞いてる方にはバーンとね。嘘、え、これを出しますんで。マジか、はい、まず答えから言うときましょう。ヌートリアを書いてください。はい、知ってる。知らん。この生き物知らない。うん、聞いたことはない。あ、そうなんや。でも生き物やとは分かった。え、生き物やと思った。はあ、はあ、生き物やと思ったわけね、まず、うん、はあ、で知らんか、この生き物。那須田さんが、うん、
書くという字をごじってるから、うん、勝手にごじった前が、うん、あ引っ張られたそこに猫やってぐちゃぐちゃって消したのにで、うん、あじゃあ猫にしようと思って違うそこに引っ張られたんかいでも書いたらなんかラスカルみたいになった、はい、じゃあ実際の絵がこちらあこれええー、とこの子やんあそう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 イメージねはい白かグレーかあなんかちょっとめちゃめちゃブラッシングされとるやんファッサファッサの猫、はい、猫の種類の一つやそうヌートリアはいヨーロッパ原産みたいな感じやんあもう一個あるヌートリアもう一個あるもう一個あるじゃあもう一枚紙渡しましょうえで描けるかなやってみようそうですねそういう人たちってまた言わないんですよねあんまりさらっとやってるように見せちゃうというかそこがねまたかっこいいんですよね言わずにさらりとやっちゃうでも実際さらりとできないってことが分かるんでいやめちゃめちゃ言いたいこんだけあったんやぞいって言いたくなるはい、はい、これ一応何か説明しておいてもらっていいですか微生物あーなるほどねアメーバそうそうミジンコヌートリアどうなるほどなるほどどっちにしますかえどっちもどっち実在するんで一応どっちの方が近いかあじゃ あのこっちあの猫に引っ張られたから、はいまあ、猫に引っ張られないで猫に引っ張られたヌートリアっていうミジンコミジンコちゃんの間違えた微生物でいいですか微生物でなるほどこれじゃ あの日本 の, あの川とかね、はい、そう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 湖とかによくいる、うん、ヌートリ ア, ヌートリア結構でかいちっちゃい、じゃあ微生物やからでも微生物やけどさミジンコって1ミリぐらいやからギリ見えるやんあこれは見えない見えないミドリムシとかそんなあそっち系かそっち系単細胞生物単細胞分裂しながら生きていくそうそうそうなるほどヌートリアは微生物やとうん何なんですか今のいやもうそういうことにしてそれよくないって言ってるやんそういうことにしておこうずっと言うてるよずっとこのやつの時にいつも言うてる答えが知りたい皆さんは知ってるんでヌートリアをうんそうなんまあ問題にはなってないけど、うん、ちょっと数が多いなみたいな話とかはカラスの話それはカラスやんヌートリアやって何それみたいなのも、うんまあ、一時期チラッと聞いたことがあるし、うん、だからまあみんな見たことが生で見たことあるかどうかわからんけど、うんまあ、知ってはいるかな何それカッパ増えすぎたことあるあの幻があの幻が増えすぎて社会問題になったのはいついつのどこいやこれ見たことあるかなって言うたからってこと書くんかって感じでまあじゃあそういうことにしておきましょうヌートリアという微生物のお話でした、はいラストぐらいですかね6番ナイスいい流れで終わりますねこれはこれは怖いですいい流れこの後のいい流れは良くない気がするだよ口調が回り始めましたがはい行きますこれはまた想像力のタイプなんではい行きますよはいぬちょっとごめんなさいカメラ回ってないんでぬカウントダウンから言っていいですか全あちょっと追記していいですかやめてーなやめてーな嫌やって一番って付け加えました最もね じゃあカメラ回します3 2 1ぬ
おいおいおい、カットカットおいおい、ダメだよ、西山くん。ぬでもびっくりなんやな。いや、もうそれはもうどういうシチュエーションかを任せて答え言っときましょうか。ぬと言って、かっこ一番かわいい。一番かわいいぬですか、今。じゃあちょっとお手本をどうぞ。お手本とかじゃないよ、まだまだ、まだ終わってないよ。なあ、帰りたくなってきた。もう一回いきますから、テイク2。3、2、1。ぬ。全然可愛くやろうと思ってない。バレた。終わらせようとしか思ってない。ちょっとなんか嫌になってきた。ちゃんとお仕事してくれない。仕事しとるやん。3、4回言わせてさ、全然あかんとかさ。全然その文字が可愛く出てきてないもん。吹き出しで言ったらこういうやつよ、っていうぐらい。でテイク3いきます、ね、いやいや、もうええ。3、2、1。勝手に停止ボタン押したらあかん。もうそんなルールないよ。いや、もうだってさ、一番最初はもうしゃあないよ。武将風、うん、もうさ、一発目に引いてもうん、やったっけ、うん、やん。ただ6つは用意したから、ちゃんとその2つ拾うからさ。ちゃうやん。でもう2個目来たらさ、もうさ、うん、心も折れるわ、そら。でもね、俺思うよ、うん、今までさ、結構やりたくないっつってやらんかったことも多いじゃん。うん、やってるやん。でもこのコロナの影響でデザインもやってみたりとかさ、うん、まあこのラジオも、まあ、人前にあんまある意味出てるじゃん。そういうのも苦手やけど、ちょっとずつこう結果的にはね、克服していくというか、新しいキャパシティをどんどん、ね、内側から押し広げていくっていうのは、ほんまね、25ぐらい過ぎて30近くなっていくと、マジで中から押し広げるのむずい。で、人に押し広げられるのもイラッとするやん。イラッとしてる。入ってくんなみたいな。今そうやろ、うん。だからやっぱ自分から広げていかなきゃ、人から広げられるんじゃなくて、声に出して言葉にならない言葉はちょっと難しい、ラジオやって声に出して今表情ですごい訴えとるけど、こういうのじゃないと思っている。え、ほんと？どういうのやったの？は？もうこれ聞いてる方々は、うん、もうよく聞いてくださってる方々はちょっと分かると思うんですけど、うん、イライラし始めるとですね、私、うんうんうん、もう余裕でタメ口なんですよね。いや、普段からタメ口です。いや、もうきつめに、きつめに、はとか普通に言っちゃうから。いや、普段から言うとる。そんな普段から怒っとるみたいに言わんとって。普段からタメ口や。第三者がいたとしてもタメ口や。ああ、まあ、しゃあないよね。言葉遣いが荒くなる。これが、ねとかやとさ、うん、なんか可愛く言えがちやん。ぬーを可愛く言うっていうのがね、この。なんなん、ぬーの回、なんなん。なんなん、ほんでヌートリアって。全然わかんないよ。いや、もうそれよ。これ合ってます？合ってる。やった、大正解じゃん。結構いるよね、池にって言ったらいいと思う。池にね、ため池にね。そうそうそう、夏場に増えるやつ。あー、疲れた。まあ次回はねですから。あ、いや、可愛く言う。いやや、これ1個入りますんで、引かなければいい。おい、そんな深いため、コロナの期間で初めて聞いた。ここで。もっとその深さ出すシチュエーションいっぱいあったやろ。ここで出てきた。そんな深いため今まで出てない。もうちょいなんかご褒美くれるのやってられへんわ。ご褒美？え、じゃあ例えば何が欲しい？俺大体何でもあげれるけど。って言ってくる人逆に怖いよな。大体なってもあげれるけど、じゃあ大
丈夫です。家が欲しい。家？一軒家。一軒家がいいんや、うん、なんで？広がらんってさ、もう20分なったやん。ほんまや。一軒家の話じゃあちょっと次回。え、いる？いや、一軒家に住みたい一貫坊ないですか？私はある。ずっと一軒家住み？一応。あ、だからかもね。マンション暮らし多かったからそんなに願望ないかな。この話何？これはもう終わらへんやん。20分過ぎて。じゃあ次ねな。あれちゃんとぬー言ってくれたら綺麗に終わったのです。大丈夫、あれで終わるのが面白いんやんか。じゃあ最後に、ありがとうございました。また今度会いましょう。